はいどうも、フルートの有田です。今回はフルートの高音を良くする6つの裏技についてお話していきたいと思います。皆さん、フルートの高音はうまく出せてますでしょうか？結構ね、フルートの高音がかさついてしまったり、空気の音が多くなってしまったり、キーンっていう感じの音になってしまって悩んでる方多いと思います。今回はそんな方のためにフルートの高音を良くする6つの裏技についてお話していきます。どうぞ最後まで見ていってね。さあ、ではその6つの裏技なんですけれども、1つ、アパチュアを狭くしない。フルートの高音がかすれたり、っていう首を絞めたような音になったり、キーンっていう感じになってしまったり、空気の音が多く混ざってしまう原因はアパチュアを狭くしすぎてしまうことにあります。なので高音を吹くときはなるべくこの唇の穴、アパチュアを小さくしないようにしてみましょう。2つ、息のスピードをアパチュアで出さない。息のスピードをアパチュアで出さないというのは先ほどの1に関連しているんですけれども、どうしても高音を吹くときは息のスピードというのが必要になってきますよね。その時にホースをこうやってちっちゃくして息のスピードを増すようなこのアパチュアの使い方をしてしまうと、どうしても高音の音が悪くなってしまうので、それをしないようにしようというのが2の息のスピードをアパチュアを狭くしてやらないということです。3つ、息のスピードはお腹で作る。アパチュアではなくてお腹の支えを使って息のスピードを出そうということです。アパチュアを使わずにお腹から息を排出するスピードを上げることによって高音のかさつきや空気の音の量っていうのを抑えることができるので、ぜひ息のスピードをアパチュアを狭くして出すのではなくて、お腹からの息のスピードを上げて出すようにしてみましょう。4つ、息の焦点は前にしない。これはなぜかというと、息のポイント、息の焦点を前の方に集めてしまうと、どうしてもアパチュアが狭くなっていってしまうんですね。アパチュアとアンブーシャーがどんどん狭くなっていて、結局高音の音がかすれてしまったり、空気の音が多くなってしまうという原因になってしまうので、息のポイントはなるべく前に集めるのではなくて、奥とか上の方に集めるというふうに吹いてみましょう。5つ、中音の唇で高音を吹く。高音の吹き方っていうのは多分皆様特別このアパチュアをね狭くしちゃってると思うんですけれども、そうならないために中音を吹いてる時のこのアパチュア、唇の穴の大きさで高音を吹いてみる。そうしてみると高音を吹く時にアパチュアを狭くしないで吹けるようになるんです。なので高音を吹くときはなるべく中音あるいは低音に近いアパチュアで高音を吹くようにしてみましょう。6つ、3オクターブ練習をする。これは低音、中音、高音のアパチュアや吹き方を覚える、あるいは統一するためにとてもいい練習になっています。なので同じ音、例えばレだったら低音のレ、中音のレ、高音のレを並べて吹いてみるんですね。そうすることによってアパチュアの違いだったり息のスピードの違いっていうのをより自覚することができます。その時になるべく低音、中音、高音のアパチュアだったりアンブシュアの変化をより少なく、かつ音域を変える時に息のスピードだけでそれを変えてみようっていう風にチャレンジしてみることによって高音をより良い音で出せるようになります。なのでこの3オクターブ練習はぜひやってみましょう。こんな感じですね。こうやって吹いた時になるべくこのアンブシュアとアパチュアが変わらないようにして、お腹からの息のスピードだったり息を出す角度っていうのに注目して、なるべくアパチュアの小ささに頼らないで息のスピードを出す方法を身につけましょう。さあ、今回は高音を良くする6つの裏技についてお話ししてきましたが、いかがでしたでしょうか。まとめると、高音が悪くなってしまう大きな原因はアパチュアやアンブシャを小さくしすぎてしまうことにありました。なのでそれを防ぐ方法を今回この6つのね裏技に込めましたので、是非これを実践して高音が良くなるようにしてみましょう。
今回の動画がいいなと思った方は、ぜひグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。またね。